夕食万歳、今日のお客様は鹿児島県佐多岬大ねじめ町から来てくださいました歌手の川越美和さんです。あ、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さて、鹿児島ご出身ということですから、はい、今日ご紹介していただくお料理も、え、一応頑張ろうかなと思ったんですけども、はい、さつま揚げ、本場のさつま揚げを、はい、そうですね、地域によってまた作り方違うんですけど、うちの川越駅の作り方いいですね、はい、あ、じゃあ本当にもうそれぞれのお家でこう違う、全然違うんで、あのやり方違うって言われるかもしれないでも今日はもう川越駅に代々伝わる、じゃあその手作りさつま揚げということで、はい、まず材料ですね、はい、教えてください。すごい材料というのは少ないんですけども、アジと木綿豆腐一丁と、はい、そして卵で、はい、はい、分かりました。じゃあ早速ですけども、はい、始めていただきたいと思います。はい、アジなんですけれども、はい、アジは普通はうちの方ではカルシウムがあるということで、はい、骨とかも一緒に入れてこうやっちゃうんですけども、なるほどね、はい、時間がかかっちゃうと思うんで、初めはやっぱり3枚におろしてやった方がいいと思います、はい、そして皮を剥いたものがこれなんですけども、はい、そしてこれを、あ、そうですね、包丁で、包丁で、はい、潰す前にこのまま潰すって言ってもすごく大変だと思うんで、はいはい、まず包丁で割とそうですね、細めになんか筋入れ て、はい、入れて、それで叩くように、はい、難しいんですけども、すごい筋が強くって、 あ、はい、あ、切れないや、どうしよう、あ、でも大丈夫ですね。そうですね、はい、あ、どうせでもなんかね、あの、はい、お家でこう自宅でいらっしゃった時はお母様の手伝いで横で見てただけなんですけどだから今日お母さんが心配してるんですよどうしよう、見てたらお電話してね、これも作り方をお母様にちゃんとすっかり教えてもらったということ、はいはい、でもこれぐらいでいいと思います、はい、そしてそれをこの中に入れたものが、はい、すり鉢の中に入れました。はい、はい、それを、これで、すいません、うん、それで割と潰すというか、そうですね、潰して、これ時間かけた方がいいんですけど、はい、本当はそうですよね、ゆっくり時間をかけて、そうですね、潰して潰してっていう感じですけど、いくんですけども、そしてそれを置いときますよね、はい、はい、そしてこのお豆腐の方なんですけれども、はい、これ木綿豆腐をぜひ使っていただきたいんですけど、はい、わかりました。布巾で包んで水切りをしてほしいんですけど、はい、まな板とまな板の間に挟んで水切りしてもよく切れるなと、よくやってたんですけど、それは知恵ですね。そう、あ、そうですよね、こう知恵ですよね、はい、そうですね、なるほど、わかりました。そしてよく水切りしないと揚げた時にまた水っぽくなっちゃうんで、そっか、じゃあそのためにとにかくお豆腐をしっかり水切りをする、はい、そうですね、それを、あ、そうですね、今日はちょっと今日はちょっとアバウトにアバウトに、はい、そしてそれを、はい、この中に一緒に入れちゃいます、はい、そして入れちゃったものをまた少し混ぜてから、はい、ここの中にこの卵、はい、卵、まず卵を入れます、はい、そして片栗粉と、はい、あれ、あ、出ませんか、大丈夫かしら、あ、すいません、はい、お砂糖と、はい、お塩っていうのは量は決まってないんで、はい、だんだん慣れてきたら味が分かってくるのではないかなと、はい、分かりました、本当にアバウトなんですよそれで、はい、こうやっていくんですけども、ここで好みによって、はい、ごぼうとか人参とかかまぼこ入れる方もいるんですけどね、あ、皆さん、あ、やっぱりその本当にお作りになる方のとかね、お家の方の好みで、お子さんとかも食べれるんじゃないかなと思います、うん、そうですね、いいですよね、本当はもっともっとやらなきゃいけないんですけども、はいはい、この今日はね、まあ、お時間がということで急いでやっていただいてるんで、はい、時間がある方っていうのはもっと長くやっていただいた方がいいです、はい、そしてそれを今度は形にするんですけれども、はいはい、手でも、あ、取る方が早いかもしれません、本当、はい、すごく豆腐も魚も形がなくなるぐらいなんですよ、本当は、うん、すごく本当は、はい、それで片栗粉があるんで、そうですね、割とつなぎやすいというか、はい、形には揚げるときになるんじゃないかなとは思うんですけども、火が通りやすいようにできるだけ、そうですね、薄めがいいんですけど、薄めに丸く、いいんですけど、はい、はい、
なんかこの頃作ってないかよくわからないんですけども、はい、このぐらいが一番いいんじゃないかなと思います。わかりました。そしてそれを本当はもっと本当はもっとはい、あれなんですけど、中温の油でずっとゆっくりと揚げる、割と時間をかけてかける方がいいかなと思うんですけれども、わかりました。そうですね、やっぱりゆっくり揚げるのがあれなんですけど、あんまり触ると崩れちゃうんですよ。そっか、じゃあ、ゆっくり混ぜてゆっくり揚げて、とにかくじっくりゆっくりつくポイントで、はい、そうしますとですね、今日はちょっとじゃあお時間の都合上こっちに出来上がりがあります。はい、ありがとうございます。お、大丈夫ですか。あ、大丈夫です。じゃあ、はい、そうですね、はい、はい、かわいい、はい、あ、ほんと全然形がないいいんです、いいです、はい、で、はい、こっちに、はい、これが出来上がりのものなんですけども、はい、やっぱり薄さはこのぐらいの方がいいんじゃないかなと思います。はい、こちらに盛り付けていただきましょう。はいはい、なんか本当はもっとバッとした料理がいいかなとか思ったんですけども、でもこれもすごくやっぱりそうですよね、美味しいんで、ふるさとの味ですからとってもいい香りがしてますね。これは取れますか。はい、はい、はい、こうやって、はい、こうやって盛り付けて、はい、はい、皆様ご覧ください。こちらが出来上がりになります。はい、本当にこれはもうですね、手作りで揚げたてをふうふう言いながらいただくのがいいですよね。このお料理の作り方はエッセに載っています。さて、ゆっくり作っていただいて、はい、ちょっとね、はい、向こうに行く時間が今日はなくなってしまったんですけれども、はい、ね、本当にいい香りに出来上がりました。はい、そしてあの歌の紹介ですけれどもね、はい、3月に新曲を出されて、はい、はい、これからも歌とドラマに頑張ります。はい、今映ってますけれども、はい、題名は心の鍵です。はい、どんなお歌なんですか。すごくシンプルな歌なんですけども、はい、年齢関係なく聴ける歌なんで、はい、ぜひさつま揚げと一緒にさつま揚げと一緒に食べながら聴いてください、はい、ということで、はい、これからは歌もお芝居もいろいろやってね、行かれたいことたくさんあると思いますけれども、はい、体に気をつけて、はい、頑張ります。頑張ってください。はい、今日はどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。あ、川越美也さんって言いますからね、もう本当に美少女っていう感じですが、名前を聞いた時に、ね、はい、演歌歌手ですかっていう方がいましたけどね。まあ、なんか鹿児島に食べてみたい、そんな感じになりましたが、そうですね、美味しそうでした。川越さんのこの手作りさつま揚げですが、はい、エッセの6月号に載っておりますので、参考になさっていただきたいと思います。